目玉親子のニュースウォッチング。なんか最近韓国のこととかさ、ニュースワイドショーとかでずっとやってるけどさ、うん、なんかすごいさらっとさ、なんか原発の話聞いたんだけど、原発の汚染水とかってずっと溜めてるわけじゃん。それってどうなる？原子炉ってずっと熱を出し続けるから、うん、それを冷やすために水で冷やしてるのね、うんうん、そうすると放射能に汚染された水が1日200トンだったかな、うん、毎日出続けるから、それをタンクをもう何千と作ってタンクに溜めてるわけ。それが原田さんっていう環境大臣が辞めるにあたって、やっぱり海に放出するしかないよねみたいなこと言っちゃったんだよね。だから漁業やってる人たちがもうすごい怒ったわけ、その発言に対して。それはそうでしょ。新しく環境大臣になったのは小泉進次郎さん。え初めて、大臣になりました。なんでそんなポジションにされちゃったの？安倍さんは結構小泉さんのことを好きじゃないっていうか脅威に感じてるのかなみたいな、うん、風に言う人もいる、うん、それでわざと難しいポストを与えたんじゃないかな、うん、そんな途中からさ引き渡されてもさ、どうしようもないところとかも結構あるじゃん、うん、具体的にいつまで持たないってことなの？それは今のペースでいったら、うん、オリンピックが終わって、うん、2022年には終わりが来る。いっぱいになるってことはさ、絶対もっと前からさ予想してきたことじゃない、うん、放射能を除去するアルプスっていう、まあ、大きい装置を作ったりしたんだけど、うん、それでも除去でき完全には除去できないのね、うんうん、減らしてはいるんだけど、原子炉の中のデブリっていうね、一番燃料の核になって放射能を出し続けてるものを取り出して処理することができればいいんだけど、うん、でこれがオリンピックの開かれる前にこういうことを言ったっていうことが問題視されてるのね。なんでかっていうと、オリンピックを誘致するときに安倍首相が放射能については完璧にね、うん、もうコントロールされてるから安心してくださいっていうことを世界にメッセージして、それでオリンピックを誘致した。だけどもその当時から実は海へ汚染水がまあ流れ出ていて、湾のところにこうカーテンみたいなことを引いて、まあ遮断してるっていうことを言ってたんだけど、うん、でもその遮断も実は完璧じゃなくて、外のにどんどん漏れて、その当時でも、まあ、3日か4日に1回ぐらいはもう全部入れ替えるぐらいこう、まあ、外に流出してるっていうふうに言われていて、だから当時から安倍首相それ言ったら嘘じゃないのみたいな。コントロールってことはちゃんと、まあ、いつか破綻することは分かってるけどみたいな、解決はして、ね、解決とは言ってないからね。コントロールってことはもう分かってはいるけどみたいな。汚染水が出てないとは言ってないんだね。それはコントロールしてるよっていう言い方で、押したんだけれども、聞いた人はあ大丈夫なんだみたいな印象を持つ。コントロールって言われたらそう、うん、解決かなって思っちゃうけど、まあ解決ではないよね。それは、ね、でもそういうずるいところはあるよね、なんか。まあね、うん、その言い方によって印象を変えるっていう、で言い方は、こういう言い方で嘘じゃないんだけれども、それを聞いた人はあ解決してるんだ、あ漏れてないんだって思うと、うん、なんかセブンイレブンのやつでもさ、うん、はみ出るなんかバーガーみたいなのでさ、肉がはみ出てるんだけど、うん、なんか残りのこの半分くらいね、はみ出してるだけなの。まあ、画像であったら大きくなったんじゃなくて位置が前にせり出しただけ。そう、はみ出てるけどみたいな。確かにはみ出てるけど、あと最近なんかおでんのちくわがなんかミリ単位でこだわりましたみたいな、うん、なんか染み込みやすく、なんかつゆが染みやすくなってみたいなやつ、うん、ただ単にちくわ薄くなってるだけなの。だから量を減らしましたってこと。あとなんかお弁当とかも、うん、女性でもでお子様でも安心して食べられるサイズになって新登場みたいな感じで容量ダウンしてるだけみたいな、ね、言い方でなんかすごいさ印象がね全然変わるよね。そういうの面白いというか印象操作、うんうん、だってさそのテレビでなんでそんな今の放出しかないみたいなさ発言とかもさ、うん、
そんなに報道されないで、なんか他のまたスキャンダルネタとか、なんかそういうことばっかしてるかって言ったら、やっぱ都合悪いからでしょ。そうだね。まあそういう意識を持っていろいろ見てると裏側が見えて面白いってけどね。原発関係でもう一個言うと、東電社員がを辞めた木村さんっていう人が改めてなんか科学的にデータを分析して、で、その文藝春秋っていうところに、まあ、発表したんだけれども、津波の前に地震で配管がもう破損していたっていうことを突き止めた。そしたら今再稼働している原発はみんな津波対策ができたから再稼働しますっていうことを、まあ、主に言ってるんだけれども、そうじゃなくて地震対策がじゃあ十分じゃなかったんじゃないかっていう見直しを迫られることになるっていう。で今も対策とか打とうとしないっていうのはさ、何なんだろう。そこはね、謎。日本の社会っていうのは何で動いてるかっていう、ね、あのみんなやっぱり正義とか正しさだけで動いてない人が多いんだよね。それすごい気になる。絶対にこのシステムって良くないのにって思っててもさ、やっぱなんか上の人がそう言うんでみたいな感じでさ、改善できなかったりさ、上の許可がないと動けないとかさ、それですごい質が下がってることっていっぱいあると思う。それが日本の社会が持ってるこう病理っていうか、結局その日本人の行動原理っていうか、それがあの正しいから俺はこれをやる、正義だからやるっていうよりも、会社のためになるからとか、自分が所属しているその団体のためになるからっていう、例えば省庁にいたらその省庁の中で認められることがいいことだっていう人が多いわけ。自分の正義とかじゃないよね。そうそうそう、間違ってても、間違ってることを見てもさ、それを言うっていうよりも我慢することが美徳みたいなところある。ああ、それあるね。だから若い人とか何も言わない方が、あの大人というかそういう、それが大人で、言っちゃうのはちょっと、でもそれってなんか私も実際正直そういうところあって、あ、なんか言ってめんどくさいし、なんかあの別に言わなくても済むんだから、まあ、ここは我慢しちゃえばいいかみたいなところあるんだけど、でもやっぱそういうのってさ、良くないというか、やっぱ自分なりに正義持って生きていかないと、どんどんなんだろう、結局社会は悪くなっていっちゃうから、自分のその行動で。そうだね。日本がねちょっと考えなきゃいけないのは、その東電の木村さんとかっていうのは、まあ、元社員だけで辞めたんだけど、内部告発っていうのね、内部告発っていうのは自分が所属してる会社での中で匿名で、あ、こういう悪いことがありますよっていうのをこう外に漏らすことね。日本ってちょっとその世界的に見て内部告発を奨励したり、内部告発者を保護したりっていうのを力入れてなくて、結局内部告発したけれどもその後の人生見るとすごく損をしてるとか、かわいそうな目に遭ってるっていう人が結構いて、そうすると内部告発する人もどんどん少なくなっちゃうんだよね。誰かが何とかしてくれるだろうみたいな、なんとかなるだろうみたいな、他力本願、そうところあるよね。それある、やっぱどっかで時代の変換というか、もっとさ、あの言えるような、教育か分かんないけど、なんか今直面してる課題でもあるんじゃないかね。それはまた次の機会に話すということで、はい、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録といいねもしてくれたら嬉しいです。はい、よろしくお願いします。